ます。キリト君。リーファ。まったくもう、先にログインしちゃうなんてどれだけ待ちきれないのよ。すまん。しょうがないんだから。でもついにこの時が来たんだね。あれが新しく実装されたエリア、光と闇の神々が住まう伝説の浮島大陸、スバルト・アルブヘイムか。うん、そうだよキリト君。で、今はお兄ちゃんでいいか。新エリアの実装を楽しみにしてたもんね。ああ、 ALO アルブヘイムオンラインを遊ぶようになって数ヶ月、この大型バージョンアップを俺を含めた数多くのプレイヤーたちは本当に心待ちにしていたんだ。早く遊びたくてうずうずしてるって顔だね。さあ、いつまでもこんな遠くから見てないで、早くあそこまで飛んでいこうよ。ああ、行こうリーファ。着いたな。ここがスバルト・アルブヘイム。そうだね。わあ、ようやく出てこられましたよパパ。今日はお二人だけなんですか？ううん、後で落ち合うことになってるんだ。そうなんですね。ユイ、ここは新エリアの？はい、ここはまだ新エリアの入り口、浮島大陸の最初の島、浮島草原ボークリンデです。ここから一つずつ島を攻略していき、移動範囲を拡大していく、つまり次の島に行けるようになるという仕組みです。なるほどな。ありがとうユイ。さてお兄ちゃん、ここで新しい ALO のプレイ方法をおさらいしておかない？ああ、そうするよ。そうだね、何事も基本が大事だからね。では私から説明させてもらいます。よく聞いていてくださいね。早速出発です。頑張ろう。
りにしてるよ。できました。よし、燃えてきた。一撃をちゃんと見極めてステップで避ければ大丈夫だと思います。これで決めてやる。やったー。頼りにしてるよ。これで決めてやる。さすがパパ、やりました。どうだった？待望の新エリアの感想は。ああ、すっごく面白いな、これは。そう言うと思った。まあ私も同じ気持ちだけどね。それじゃあおさらいも終わった。ああ、そうだな。パパ、こういう時はマーカー？そんなものあったっけ？スバルト・アールブヘイムが実装された時に配られたマニュアルに記載されてましたよ。ユイ、ちょっと説明してもらえるか？はい、わかりました。なるほど、このマーカーが指して…ああ、そうだな。活用できれば攻略に役立ちそうだ。この…天衣門にたどり着いたぞ。では天衣門について説明します。
これがスバルト・アルブヘイムの街か。やっぱり初めての街に降り立つとワクワクするよね。宿屋や商店などの基本的な施設はもちろん、酒場や闘技場などもあるようですね。そうなんだ。後で回ってみるか。あ、パパ、少しいいですか。システムが一部アップデートされています。既存の ALO の街中と違い、この新エリアの街の中では飛行できません。そうか。新エリアの街はそもそも ALO 本土とシステムの仕組みが違うみたいだな。はい。ですが今回のバージョンアップではシステムのアップデートはもちろん、新しいダンジョンやクエストも多数追加されています。それだけ遊び応えがある、攻略しがいがあるってことだな。キリト君。お、アスナたちが到着したな。やっぱりあんたたち待ち合わせ時間より先に来てる。仕方ないですよ、リズさん。キリトさんが待ちきれるわけないじゃないですか。ほんと、あんたって欲望に忠実というか、団体行動を乱すわよね。まあ、それがあんたらしいっちゃあんたらしいけど。ここ数日キリト君ずっとそわそわしてたもんね。それだけ楽しみだったってことでしょ。キリト、相変わらず元気そうだね。キリト、相変わらず早いね。私たちを置いていかないでよ。すまんすまん。おいおい、さっきから俺たちのこと忘れてないか。クライン、エギルも来てくれたんだな。ネットでも話題になってた前代未聞の大型バージョンアップだぞ。ゲーマーなら公開直後のログインは基本だろ。しかし俺たちも水凶なもんだよな。あれだけの目に遭っておきながらこうしてまたこの世界に来ちまってる。そうだね。アインクラッドで2年以上も戦い続けてきて、またみんなでこうして集まれるだなんて、なんだか不思議な気分。ああ、俺たちはあの場所であの時生まれた絆があるから。どうしたよキリト、なんだか黄昏れてるじゃねえか。クライン、茶化すなよ。さあ、そろそろ行こう。腕が…さあ、俺も新商品をどんどんし…ピナ、頑張ろうね。おうよ、俺もかっこいいとこ見せてやるぜ。データの分析は任せてください。私も頑張っちゃうよ。おお、みんな気合い入ってる。私も負けてられないな。行こう、キリト君。ああ、スバルト・アルブヘイム攻略開始。導かれた月の裏側、優柔が広い。
俺の名前は霧ヶ谷和人。でも俺にはもう一つの名前がある。本名と同じくらい、いやそれ以上に今となっては価値を持つ名前、キリト。こう呼ばれることがとても自然になった。そう、2年前のあの事件から2022年、 VRMMO と呼ばれるジャンルを確立し、ベータテストから世間の話題をさらった。それはこう呼ばれた、ソードアートオンライン。それは五感を全てシミュレートし、脳に直接インプットするバーチャル世界。しかし開発統括の茅場明彦は、1万人という膨大なプレイヤーをゲームからログアウトできないようにした。ただの疑似世界の遊びではなく、ゲームオーバーイコール現実の死という絶対的なルールのもとで、プレイヤーたちのログアウトの条件はゲームをクリアすること。そして2年後、ようやくゲームはクリアされ、デスゲームは終焉を迎えたが、その間4000人が死んだ。その犠牲はあまりにも大きく、ログアウトできたプレイヤーは2年前とは比べようもないほど衰弱していた。俺たち SAO のプレイヤーだった者は施設に入院させられ、数ヶ月のリハビリ後ようやく退院することとなった。新エリアに上陸したわけだけど、さてこれからどうしようか。まずは小手調べとして定番のクエストがいいんじゃないですかね。いろんなのがあるみたいですけど、何かいいクエストはありますかね。それなら持ってこいのやつがあるわよ。うん、手軽にできそうだから初クエストにはちょうどいいんじゃないかな。キリト、その小手調べクエストはどこに行けば受けられるんだ。フィールドに出て天井門から北東にあるダンジョンともう一つあるみたいだ。それほど強い敵もいないだろうし、様子見としては良さそうね。素材になるアイテムがあるらしいから、装備強化に使えるし、食材になる敵もいるらしいわ。装備が鍛えられる素材は魅力的ですね。私も欲しい食材があるの。楽しみだな。それじゃあ決まりだな。二手に分かれて早速そのクエストをやってみるか。さてこっちのパーティーの目的地は天井門から北東にあるダンジョン。メンバーは俺とアスナ、リーファー、シノンか。今回はこのメンバーでパーティーを組むんですね。パーティー編成は宿屋グリーンカムビ、金環のオンドリ邸でできますよ。ここでパーティー編成ができるんだな。はい、編成できるのは1名から3名までです。編成に入れたメンバー以外はどうなるんだ。バトルには参加できませんが、一緒に冒険できますよ。バトルに参加するメンバーを変更したいときは毎回この宿屋で行うシステムになっている。今回パパが編成できるのはパパとママ、リーファさんとシノンさんです。早速やってみてください。頑張るわね、任せておいて。これでいいか。バッチリです。準備ができたら天井門から出発しましょう。ああ、行こうか。
グリトニルの塔です。普段はギルドマスターや各種族この先は居住休憩できるだけじゃ。ここは工房でも今は。出かけますか？腕が鳴るな。また冒険できるの楽しみ。敵が強くても私が守ってあげる。遠距離攻撃は任せて。さて、俺たちの目的地はここから北東にある。早速マーカーを頼りに進んでみる。アスナ、エール王は楽しい？うん、キリト君とまた一緒に冒険できるし楽しいよ。それに妖精になれるなんて本当に素敵。女の子は妖精とかファンタジーなものが本当に好きだよな。ファンタジーっていうのもあるけど、魔法が使えて空が飛べるのもいいよね。ゲームじゃないとできないことだし。それは俺も同じだな。でも実は最初、男が妖精のアバターになるのってどうなるか少し心配だったんだよな。そうだよね、妖精ってキラキラしたイメージだよね。でもキリト君、そのアバター似合ってるよ。そうか、それを言うなら、アスナはもともと綺麗だし、妖精のアバターすごく似合ってる。綺麗だ。キリト君。あ、もう、このと魔法で封印されてるみたいだね。ということは物理攻撃じゃ破壊できないの？そうみたいね。これじゃ先に進めないわ。となると、おそらくこの扉の封印を解除する仕掛け、ここに石板か何か。他にも何かあるかも。分かった。みんな
か通るの。あ、さっききっと扉を開ける日。ああ、オッケー、行くよ。大したことなかった。この調子なら、ああ、今回は二人とも目がギラついてるよ。別にいいだろ、純粋にゲームを楽しめる空間なんだから。さすが生粋のゲーマーは違うね。しかもキリト君ってば、相当前からこのゲームに目をつけてたもんね。ああ、そう俺は SAO から生還し、退院してすぐにALO に興味を持った。無事に家に戻り、お兄ちゃんちょっといい？妹のすぐはゲーム、私が前に遊んでた、ああ、空を自由に飛べるゲームで、そう、そして SAO のサーバーをコピーしたゲームが ALO なの。俺の恋人結城アスナ、彼女と様々な出来事に巻き込まれ、辛かった出来事、忘れたい気、俺たちには2年以上で。お兄ちゃん、ちょっとこの記事を見て。それはマニアックな人が読む記事ではなく、歌姫セブンは12歳ながら、その天才的な頭脳で様々な学位を飛び級で取得し、アメリカの MIT を首席で卒業したという天才科学者である。本名七色アルシャービン、女子だって。ああ、それ知ってるぞ。日本人とロシア人の仮想ネットワーク社会を研究してるんだって。ネットにも VR やフルダイブについて考察した論文がいくつも掲載されてたぞ。よく知ってるね。あ、
俺はまだ誰にも言っていなかったが、将来は留学して VR 技術の研究をしたから、この幼い研究者のことはとても気になっていたのだ。それでね、 VRMMO の中でアイドル活動してるんだって。 SAO で戦ってきた私たちとしてはびっくりだよね。そうだね。でもこういうお祭り的な感じが本来のオンラインゲームなんだよ。でも科学者がアイドルなんてすごいよね。私だったら恥ずかしくて絶対無理って思っちゃうけど、12歳で天才で、しかも歌だけじゃなくて自分で作詞作曲アレンジもしてるなんて。この記事、歌姫の七色に透き通るような歌声が世界を照らし、種族同士の争いを止め和平の道へと誘う。 ALO ってプレイヤーキルがあり、やっぱり外 VRMMO 研究で注目を浴びている少女。大丈夫？どうかした？おお、やるね。はっ、モナが切れたの。キリト君、負けないんだからね。まだ余裕だぜ。頑張って。これで決めてやる。よし、ここの。ああ、ほっ。行っちゃったね。あいつら。ここのフィールドに、もしかすると。一体どこの木。さて、私たちもクエスト。ああ。ここで何か。ああ。これで決めてやる。これで建物の…キリト君。ああ、わかった。どうやら建物の中にモンスターはいないようだ。ほら見て、あそこにあるのって石…わ、すん…でもこれ…半分くらい…ねえねえキリト君、向こうに日記が…でかした。何か。それじゃあ読んでみるわね。代々伝わる石板を割ってしまった。どうしよう。ワイバーンに一枚奪われてしまった。このことは誰にも言えない。
一生秘密のまま生きるんだ。秘密を守ったまま生涯を終えることができそうだ。でも本心では誰かに見つけてほしいんだ。これで終わりみたいね。誰かがこの石板を半分に割ってしまったみたい。ワイバーンってモンスターの名前だよね。ああ、そいつのいるところに石板の片割れがあるってことだな。ユイ、どこにいるかわかるか？ワイバーンはここから北にある浮島に生息しています。これで次の目的地が決まったな。うん、次はその浮島に行ってみよう。そういえばアスナっていつの間に。シノンと仲良くなったのか。何気にシノノンって呼んでるしさ。SAO にシノノンが来てちょっと経ってからだよ。その頃の私は結構ふさぎ込んでた。自分の置かれた状況を受け入れられず部屋にこもるしかなかったの。そんな時アスナが私の部屋にやってきたの。いきなりシノノン。パパ、あの辺りの浮島が目的地です。ああ、もうすぐ到着だな。ここが日記に書いてあった。キルト君、このモンスターを倒す。よし、このボスを倒せばクエストクリアです。頑張ってください。さあ、これで決めてやる。このくらい問題ないよ。マナが切れたのか。クリアだな。こんなの楽勝よ。クエストクリア、おめでとうです。やったー。やったね。みんなお疲れ様。皆さんやりましたね。ああ、これで石板のかけらが揃ったな。この石板をはめる。やっとダンジョンの。早速行ってみよう。ああ、お疲れ様。ああ、順調さ。ワイバンも俺たちだって。お前たちもせいぜい。ずいぶん自信がある。ああ、俺、おい、先を。ああ、自信に見合っ。ああ、別に敵対。そうだな。まあ気を。ああ、他のプレイヤーたちと再びこの感覚を味わう。あの日俺は。いやいや、おさん。彼は菊岡誠二郎。その日は俺だけでなく。あ、おやおや、今日は SAO の話じゃないのか。まあまあ、少し話を聞いてくれよ。この子の歌がまた可愛らしく、それでいて結構レベルの高い楽曲でね。一般人からも全てを兼ね備えた少女アイドル。確かに俺もいろいろと調べたけど、話題性には十分だよな。あの残酷な事件に相対するみたいな平和提唱のメッセージを持つ歌を歌い、その上ルックスまで。へえ、お兄
ゃんもこういう子が好みなんだ。違うよ、俺はあくまで一般的な話をしただけでだな。でも君たちも興味を持っていたんだね。俺、ALO にログインしようと思ってるんだ。え？その反応されるのは予想ついてたよ。でもさ、SAO のさらに SAO ではできない。今一番熱いゲームであるか。うん、そうだね。この世界に俺が興味を持つなっていうのは無理な話だろ。アスナだって興味があるんだろ。前にもだいぶ詳しく。あ、バレちゃったら仕方ないね。実は私も。なんだ、わざわざ呼び出すこともなかったかな。何か言ったか。いや、何も言ってないよ。なあ、俺たちの経験はこれから VR 世界が。私も行くよ。アスナなら私が先輩だから。よし、そうだな。うん、こうして俺たちは。そう、助け。よし、敵がスタンした。いきなり強いモンスターに。さっきのやつ。なあ、あのモンスターだ。そうだ、俺たちもモンス。おお、サンキュー。なあよ、このボスを倒せばクエストクリアです。頑張ってください。回復するぜ。なんの、この程度かすり傷だぜ。頑張って。はっ、いや、全員ありがとう、助かったよ。マナが切れたのか。これにする。ありがとう、助かったよ。パパ、敵の体力が半分を切りました。さすがです。パパ、敵の体力が残り少しです。これでクリアだな。こんなの楽勝よ。クリア、やったね。おめでとうです。ありがとう。君たちは強いな。大したものじゃないけど。それじゃ、俺たちは早く攻略してしまいましょう。せい、お見事。はい、やっとだ。 あとは手に入れた石板のかけらをはめれば。レアアイテムが眠ってるのか楽しみだね。ええ、早く入って。そうだな。